まもなく西武池袋線の飯能駅へ到着します。右側から合流してくる線路は西武秩父駅方面からの線路です。西武池袋線は池袋駅から阿賀野駅までの区間ですが、運行系統は飯能駅で分かれています。飯能駅に到着すると、その先は行き止まりになっています。そのため、直通する電車はこの駅で折り返して発車していきます。右側が所沢方面、左側が西武秩父方面へ向かう線路です。特急秩父号などは飯能駅で折り返して目的地へ進みます。飯能駅周辺の線路はおおむねこのように配置されています。飯能駅から西武秩父駅の間を走る4000系電車は、飯能駅2番ホームと3番ホームの間に入線し、折り返して発車していきます。そして、西武秩父駅まで向かう特急秩父号は、飯能駅特急専用ホームである5番ホームに到着してから、折り返して西武秩父駅へ向かいます。線路を簡単な図で示すとこのようになりますが、今回ご紹介する飯能短絡線は赤い線の部分です。八高線と立体交差をすると、徐々に鉄道用地の幅が広くなっていきます。かつてこの辺りには信号場があり、ここから東飯能駅の少し先にある北飯能信号場までが建設予定地として用意されました。この踏切を過ぎると右方向へ曲がっていく敷地が見えます。先ほどの踏切へやってきました。この飯能短絡線沿いを歩いて東飯能駅まで向かいます。飯能短絡線は以前まで運行されていた貨物列車や西武秩父駅へ向かう特急電車、そして武蔵ヶ丘車両基地へ向かう回送電車が飯能駅で折り返しをしなくても良いように構想された路線です。この飯能短絡線が未成線なのは、飯能駅を通らなくなることへの地元住民の反対があったことが理由となっています。しかし、回送電車や車両点検などで武蔵ヶ丘車両基地へ向かう場合の路線としてはとても有効であるため、あくまでも工事は休止中という扱いになっています。飯能短絡線はこのように複線の線路を施設するための用地買収は済んでおり、柵で囲まれて管理されています。
先ほどの踏切から東飯能駅までの距離は約800メートルで、徒歩10分ほどの距離です。東飯能駅の近くまでやってきました。飯能短絡線と西武池袋線の線路が並ぶ踏切を通ります。右側には東飯能駅の駅ビルが見えています。ホームの作りは西武池袋線の駅では唯一一面一線となっています。西武秩父駅へ向かう特急秩父号は飯能駅で折り返して運転しているため、座席の向きは進行方向とは逆になっています。もちろん手動で座席の向きを変えることはできます。向かい側には JR 八高線のホームがあります。ちょうど川越駅へ向かう電車がやってきました。西武秩父駅へ向かう4000系電車が発車していきます。
線路は飯能駅へ向かって大きく右方向へカーブしています。そして本日ご紹介した飯能短絡線は正面に伸びています。4線系電車に乗って飯能駅へ向かいます。大きくカーブをして池袋からの線路と合流します。お出口は左側です。所沢池袋方面はお乗り換えです。The next station is Hanzhou. This is the last stop of this train. Passengers going towards Tokorozawa and Ikebukuro, please transfer at this station. Thank you for using the Saber Line. 飯能短絡線の動画をご覧いただき、ありがとうございました。チャンネル登録、高評価をしていただけると嬉しいです。どうぞよろしくお願いいたします。